本日はカリカリになったバターニンニクがうまいスタミナ丼です。豚ヒレ肉はできる限り薄切りに切っていきます。長ネギは焼き鳥のネギマに挟まってるぐらいのサイズ感に切ります。ニンニクはみじん切りにしていきましょう。包丁さばきが上手な人ならもっと効率よくみじん切りにできるんだろうな。まあ最終的な形が一緒ならそれでよい。合わせ調味料はまずパルスイートを 2.5ml、 醤油は 10ml、 料理酒も 10ml、 あとは混ぜれば合わせ調味料の準備は完了。ではいつも通りフラホの用意をします。バターでそこそこカロリー取るのにさらに調理油まで使ったらもうダイエットは無理や。だいたいあんまり食べてないのに太る人の好きなもの脂質だらけ。まずは豚ヒレ肉に焼き色がつくまでしっかり焼いていきます。くっつかないように並べましょう。並べたら表面に塩コショウを適当に振って焼いていきます。片面焼けたら裏返して裏側もしっかり焼いていきます。焼けた豚肉を一度取り出しバターを入れて溶かします。バターが溶けたらニンニクを加えて香りが出るまでバターの中で焼いていきます。香りが出てカリカリになりそうでまだならない状態で焼いた豚肉を入れて絡めていきます。ある程度混ざったらそこにネギを加えて軽く炒めたら合わせ調味料を入れて食材全体に絡めれば完成です。できたらご飯 150g の上に盛り付けていきます。カリカリニンニクも忘れずに。最初に豚肉を焼いて後からバターニンニクに絡めることで香りを余すことなくつけて風味を出すことができます。嘘です、適当に言いました。普通に手順ミスっただけです。それっぽいこと言いましたけどなんだかんだ本当にそうなんじゃないかと思い始めた。普通に後から絡めた方がうまくできるかも。カリカリニンニクにバターが絡んだらうまいに決まってる。あと豚肉、ネギ、ニンニクは健康面でも定番無敵の食べ合わせでおすすめなのでぜひ作ってみてください。このチャンネルの再生リストはお茶碗1杯合わせても500キロカロリー以下になるダイエット飯、豚肉料理、酒料理、エビ料理といったような食材ごとの再生リストをどんどん増やしていき、皆様の体作りの役に立つチャンネルにしていきます。チャンネル登録、高評価、コメントどれかしていただけると本当に励みになるのでお願いいたします。タイプ聞かれて優しいやつが好きっていう人って多分相手選びに中身重視してないか、その質問聞いてきたやつに興味ないかのどっちかだよね。前者はシンプルに面食いで、後者はなんでお前に答えないといけないねんって感じ。そもそも優しいやつが好きって何、優しくないやつが好きなやつとかいるん。だいたいタイプ聞いた時に2から3個ぐらい返答ないと脈なし感強く感じるよね。タイプ聞いて優しいやつってだけ返されたらその時点で脈なしやろうな。